こんにちは、フォトグラファーの佐々木貴信です。今日はですね、おすすめの、レンズフィルター3つ、ご紹介できればと思っております。僕がよく撮影で使っているような3つのフィルターになりますので、どういった点がおすすめなのかを、詳しく解説していきたいなと思っております。渋谷で、ポートレートモデルさんを使ってポートレート撮影をしてきたので、その様子を含めて、ご紹介できればと思っております。まずご紹介するのはこちらのフィルターになります。 K&F コンセプトさんの、7K シリーズフィルターバリュエーブルスター、4&8HMC になります。ちょっと反射がきつくてあれですけれども、こちらのフィルターですね。ちょっと見てわかる通り、微妙にこう、こっち側とこっち側に線が入って、おりまして、このフィルターをつけると、光源がですね、星のようにこう、光線が出るんですね。まあ、そのような、見える効果のあるフィルターになっております。で、まあ、このフィルターのいいところは、まあ、普通につけると8本の線が出るんですけれども、こういった形ちょっとこう、フィルターを回すと、まあ、4本とかの、光線に、調節できたりするというのが、まあ、非常に優れているところですね。あとはですね、このフィルター、まあ、こういうスターフィルターって、結構ですね、まあ、被写体が、若干こうソフトフィルターかかってたりとか、微妙にこうピント合ってるか合ってないかみたいな、ものがあったりするんですけど、まあ、非常にクリアに光線が見えて、まあ、被写体、背景ともにクリアに見えるっていうのが非常に優れている点だなと僕は思っております。渋谷でポートレート撮影した様子があるので、それを見ながら解説していきたいと思います。渋谷の高架下で撮影しました。で、こちらスターフィルターを、まあ、レンズにつけまして、暗いところの光源が点光源になっているので、まあ、このように、光源が、星のように光線が出るというところですね。で、ちょっと顔にかからないような位置を今探っているというところですね。で、これぐらいが、まあ、ベストな位置かなというところで、今寄ったりしております。非常にこう、印象的な写真になっているのかなと思います。まあ、テールランプも微妙に、こう、星の形になってますよね。画角、構造変えて撮影しました。これぐらいちょっと光源が後ろにあるのも、いいのかなと思っております。なんか赤色がいい感じですわ。次にご紹介するのは K&F の、こちらも K&F ですね、ハンドヘルドカレートスコープフィルターになります。で、開けてみますとちょっと形が変わってるんですけれども、まあ、こんな感じで手持ちでレンズの前にかざすようなフィルターになります。名前の通り、カレードスコープが万華鏡っていう意味なんですけど、ちょっとまあ万華鏡を覗いたような見え方になると、被写体が、複数、見えるような、効果があったり、まあ微妙にこうちょっと反射とか光が屈折したりっていう効果があるので、これもまた、幻想的な雰囲気に見えるフィルターになります。このフィルターのいいところはですね、こうレンズ構えてた時に、よいしょ、右手で持ってて構えてたら、これ微妙に、この辺かなーとか、まあ、微妙にですね、位置をですね、こう、変えることができるんですね。で、レンズに装着するタイプだと、まあ、回すかしかできないんですけど、これ微妙な位置をこう調整できるので、被写体のポージングとか、位置とか、構図によって微妙にこの、フィルターの入る位置を、変えることができるっていうのが非常に優れている点なのかなと思います。注意する点としては、この指がですね、入らないように注意してやっていただくのが、ポイントなのかなと思います。で、こちらのフィルターもですね、渋谷で撮影してきたので、まあその様子含めてご説明していきます。こちらがモレルさんにちょっとこうフィルターを当ててるところですね。はい、そんな感じで山手線バックに撮影してみました。こんな感じでですね、被写体がちょっと複数見えるみたいな感じで見えますね。ちょっと今、フィルターの位置を探っているという段階でしょうか。はい。まあ、この辺ちょっと微調整になるんですけど、まあ、私としてはこれぐらいの感じが、
まあ、バランス良くてベストなのかなというところですね。まあ、他にもこういったところで、撮っております。で、ポイントとしては、まあ、あんまりちょっと背景がうるさいところでやっちゃうと、結構この、まあ、万華鏡の効果というか、そのうるさいところもこう増幅されて、たくさん映っちゃうので、まあ、ガヤガヤしちゃうっていうのがありますね。なので、まあ、ちょっとこう、被写体がシンプル、背景はシンプルで、被写体が少しこう、重なって見えたりとか、複数に見えるぐらいが、ちょうどいいのかなと思います。はい、非常に使い勝手がいいフィルターなので、ぜひ、チェックしてみてください。で最後にご紹介するのは、まあ、LD フィルターです。こちらは、K&F コンセプトさんの、スクエアフィルターシステムプロになります。で結構ガッチリとした、はい、箱に入っておりまして、開けるとですね、こちらですね、こんなの入ってます。見えますかね。シーザーアンシーン。まあ、見えないを見るっていうような、紙が入っておりまして、まあ、ND フィルターっていうと、まあ、光の量を減少させるフィルターで、まあ、ちょっと明るい環境であったりとか、まあ、長時間露光で、使われるようなフィルターになります。で、私もあんまりこう使っては来ていなかったんですけれども、まあ、今回ですね、ちょっとポートレートで使ってみて、まあ、こういう撮り方ができるんじゃないかっていう形で、まあ、考えて、いつもと違うような撮り方ができたので、非常に、クリエイティブな、よりこう、クリエイティブな写真を作るためには必要なフィルターなのかなと思ってます。でですね、中にはですね、このレンズにつけるような、アダプター、ごめんなさいね。スクエアフィルター、スクエアフィルターシステムと呼ばれるようなものが入っておりまして、これはですね、レンズにつけちゃうわけです。で、僕が使ってるのはこう 82mm のレンズなので、こんな感じで 82mm 入れて、82mm のアダプターがありますので、まあ、いろんなタイプのレンズの係数のアダプターがあるので、逆だ。それ、あ、逆っすね。やってみようか。はい、いいよ。逆でした。こうやってアダプターをつけて、よいしょ。で、こんな感じで。つけちゃいますと。はい。で、中には、このような LD フィルターですね。LD1000。結構光の量を真っ暗ですね。光の量をかなり、結構真っ暗で、光の量かなり、制限してくれるようなフィルターになっております。まあ、これをこんな感じではめ込んで、使うというところですね。で、あとは、ちょっと薄めの、さっきの ND フィルターよりもちょっと薄めの、この CPL フィルターもあります。で、これはですね、ちょっと上の開けると、こんな感じになって、おりまして、こうでかっけえですよね。分かるかな。こうここにリングが入るようになってまして、ここでカチッと入るというような、CPL フィルターもあります。今回使ったのはこの ND フィルターで、渋谷の交差点で、人が動く中で長時間露光をしまして、まあ人が動いているところがこう残像になるような、写真を撮ってきましたので、まあその様子含めて、今から解説していきます。長時間露光をするので、まあ三脚つけて撮影をしました。で、1秒か2秒ぐらい、もしかそれちょっと早いが 0.6 秒ぐらいのシャッタースピードでかなり、遅いので、例えばこの
ISO を ND フィルター取った状態で100で結構白飛びしちゃうので、まあ、ND フィルターを入れることで光の量を調整しているというところですね。はい。で、撮ったのはこちらですね。これ 0.6 秒ぐらいじゃないかな。で、かなりこう人が残像のように映っている写真になってます。まあ、ただ撮るだけじゃなくて、普通に撮るだけじゃなくて、こういう風な撮り方も、できるんだなっていうのが、まあ、今回ちょっと使ってみて非常に良かったポイントなのかなと思います。で、まあ、最後、ちょっと日の加減が変わってきまして、これが最後撮った写真ですね。ちょっと三脚が映ってるので、トリミングすると、三脚映らない位置でトリミングすると、こんな感じかなと言ったところでしょうか。はい。じゃあ今回ご紹介した、3つのフィルターですね。非常にこう使い勝手がいいフィルターなので、ぜひ皆さんも、チェックしてみてください。今後もですね、まあ、写真に関する、あれやこれやをちょっと発信していきたいと思っているので、チャンネルぜひ登録をお願いいたします。じゃあまた次の動画でお会いしましょう。